生贄を捧げよ。心臓を捧げよ。それは違うやつか。こんにちは、かきです。とあるとても貴重な展示に行ってきました。館内は全て写真の撮影が OK だったので、ここで少し見せたいと思います。めちゃくちゃ美しい石板です。部屋に欲しいですね。写真としては四隅のラインが全て中央に向かって伸びているので、このラインは真ん中にある石板をより強調させる役割を持っています。写真を見た瞬間に視線が無意識的に中央の石板に注目して、かつその石板をより強調させる効果がこの写真にはあります。左半分が大きく欠けた石板です。僕のお気に入りです。石板に対して真ん中から撮影するのが一般的です。この石板を物体として正確に撮影をするならば、真正面で撮影をするのは正解です。僕がこの写真を撮影するとき、違う視点で撮影をすることにしました。この石板は左半分が大きく欠けています。真正面から見ると左側がない分、右側に重量感が偏ってとても不安定な印象になります。カメラのアングルを少し右から撮影することによって左右のバランス感がいい写真にしました。あと、このドクロの周りの放射状の線をうまく使ってドクロに注目させる役割を持たせました。ちなみにこのドクロの目の部分は3分割法の交点にあります。写真の中の重量感をコントロールして、かつ放射線状の線を3分割法の交点に向けることによってさらに安定感のある写真に仕上げました。大昔のコスプレです。これは周りのスペースに注目をしました。近寄りすぎると少し間抜けに見えます。これは感覚的な話になってしまうんだけれども、この像を全て撮影をする上で周りにはこのくらい空間があった方がいいなという感覚で撮りました。というのは半分嘘です。天井と壁が作る丸いラインがあったので、そのライン上に像の目が来るようにアングルを決めました。このラインも見る人の視線を誘導する役割があります。そしてこのラインと目の交点の位置は3分割法のライン上にもあります。これらの要素を写真の中に取り込んで、かつ像の周りの空間の効果を考えるとこういう写真になりました。これらの写真は全てポケットに入っていた iPhone で撮影をしました。何が言いたいのかというと、写真を評価する視点によってはカメラの性能は全く関係ない、または一部分ということです。このカメラにはこんな性能があって、このレンズにはこんな描写力があってということばかり考えがちになってしまうんだけれども、それしか考えられなくなってしまうのは少し残念というかナンセンスです。仕事や趣味でカメラを使う人のほとんどが、特に初めてカメラを買うときに迷うのが、どのメーカーのカメラを買えばいいのかということです。僕はどのメーカーでもいいと思っています。一般的なカメラの基本的な性能っていうのは変わりません。そして主要メーカーならばある程度の水準と性能が保証されています。どのメーカーでも価格に対する機能っていうのはほとんど変わりません。そのメーカー特有の特徴が自分に合っているならば、そのメーカーを選べばいいと思います。メーカーを選ぶときに陥りやすいのが、特に日本人は、このメーカーを使っている人はこんな人たちだ。あのインフルエンサーはこのメーカーを使っているという外的な要因で選んでしまうことです。もちろん自分がこのメーカーを使うことでこう思われたいとか、あのインフルエンサーと同じメーカーを使うことで満足できるのならば悪いことではないです。でも結局ストレスなく長く使うためには、自分がカメラにどういうものを求めているかを分析して目的に合ったメーカーを選ぶのが賢い選択だと言えます。例えば僕が今使っているソニーは他メーカーと比べてボディサイズがコンパクトなのが特徴です。そして同じソニーの中でも一眼カメラならばベースグレードからフラッグシップまでサイズが大きくは変わらないというのも特徴です。コンパクトなら持ち運びがしやすいし、ケースやカメラバッグの収納も共通して使える場合が多くなるのでとても便利です。レンズは人間の目では判断できないレベルではあるんだけれども、工学的な性能が他メーカーの同じくらいのグレードより高い場合があります。サイズや重量っていうことも考えると
スペック的には高い場合があります。こういう場合、いいところだけではなく悪いところも考えなければなりません。ソニーの場合、上位機種で使うメモリーカードが CF Express A になります。CF Express A はこの動画を撮ってる段階では価格が高いし、使えるカードリーダーが限られてきます。これは時間とともに CF Express A が普及すれば値段が落ち着いて使いやすくはなるとは思うんだけれども、現段階ではデメリットになり得ます。こういった各メーカーのいい悪いを含めた特徴があるので、そこにフォーカスをして調べるといいと思います。仕事の話。もし仕事の現場で複数のカメラを使う場合には、メーカーが揃っている方がいいっていうのはイメージしやすいと思います。カメラの設定やレンズを共有することができるし、データの圧縮形式っていうのはメーカーによって違うので、統一されていた方が管理、編集するのも楽になります。今はサードパーティー製のカメラとレンズのアダプタっていうのが充実していて、カメラとレンズが違うメーカーでもつなげて使うことができます。レンズは自分が持っているもので使いやすくて信用できるものにして、カメラ本体だけを使い分けるということができます。僕が言いたいのは仕事の現場によって使うメーカーを変えているということです。カメラを複数台使うときには、その時一番多く使われているメーカーに合わせて自分のカメラを用意しています。今はカメラを1日単位で借りることができるので、仕事の現場に合わせてそういうサービスを使うし、レンタル代金を含めて赤字にならないのであれば、おすすめするやり方です。他のメーカーのカメラを実践的な場所として試せる機会にもなります。まあ、練習はしといた方がいいと思うけど、実際にカメラに触らないとわからないボタンやダイヤルの感触が分かったり、仕事で使うフィーリングっていうのが分かるので、他のメーカーのいいところに気がついたり、考え方が変わるかもしれません。カメラは基本的に高い値段の投資になります。カメラを初めて買う場合には、自分の好きなメーカー、自分の気になるメーカーを選ぶのがいいと思います。周りの意見とか情報はあまり気にしないようにして、自分で考えて納得できる選択をした方が、後の自分とカメラの関係は良くなると思います。そして、メーカーにこだわりすぎないことです。メーカーの熱狂的なファンであれば、それはそれでいいと思います。あと、メーカーと大人の事情がなければ、幅広く使うことが自分のカメラに対する考え方を狭めずにスキルアップできるし、仕事ではいろんなメーカーを使える人の方が重宝されます。ずっと同じメーカーのカメラに投資をすればするほど、自分が選択したことを正当化したくていろいろ考えちゃうとは思うんだけれども、メーカーにこだわりすぎないことがいいです。F1 ドライバーもチームの移籍をするし、サッカーのスター選手もクラブの移籍をします。そしてどの場所でもある程度の実力を発揮します。アイルトン・セナは F1 カーではなくゴーカートでもスーパープレーをします。メーカーにこだわりすぎるのはナンセンスです。カメラを初めて買うときとその後どうしても頭の片隅で考えてしまうどのメーカーのカメラを使えばいいのか、自分の好きなメーカーを使いましょう。そしてメーカーにこだわりすぎないようにしましょう。この動画がいいと思ったらいいねお願いします。そしてチャンネル登録もお願いします。ではまた次の動画で会いましょう。バイバイ。